業おめでとう、ありがとう。やっと卒業しました。やっとかわかんないけど、やばい。テロップ書いた。ハンシさんありがとう、ハルちゃんありがとう、エイムくんありがとう、ヨシコさんありがとう、サチカタンヤッホー、ありがとう、マジマロサチカタン。そうなの、5時からしかできないの。エンジョイするだけって言ってもね、あれなんですよ、いろいろあって結構ね忙しいんですよ。エンジョイしたいんですけどできないです。ちょっともうなんか丸一日なんかオフっていうことがもう最近なさすぎて、もうもう本当にメンタルが壊れそう。なんかね考えてしまうんですよ、めっちゃ。私はなんかいろいろ立ち位置のこととかもそうですけど来るじゃないですか。そのなんかあの肉フェスのそれと見たり、それを見てなんか落ち込んだり、今めっちゃダイエットしてる、ダイエットしてるんですけどそれもめっちゃなんかやば、なんかなんて言うんだろう、追い込まれちゃって、で、まあ、高校のこととかもいろいろあって本当にあの遊ぶ余裕がないぐらい本当に。ヤシチさんありがとう、マシュマロ卒業おめでとう、ありがとう、ヤシチさんありがとう、アスさんありがとう、本当にあもうおばあちゃんに行きたい。一回ねリセットしに行きたい。あれともじゃあごきずりさんありがとう。だから配信終わったらおばあちゃんち行こうかなって、ちょっと電話しようかなと思って。ゆきゆきさん、ひろちさんありがとうございます。
ありがとうツナマヨさん。なんかもう嫌になっちゃってきたな。今日はおばあちゃんち行きます。配信終わったらシルビーさん、ヒラリハタさんありがとう、リアニャン、あー若菜さんありがとう。本当にもう木下さんありがとう、配信見てか、あーグラファーさんお疲れ、としきさんありがとう、ひーちゃんありがとう、ひらつぐさんありがとう、ひーちゃんありがとう、ひらつぐさんありがとう。一回なんか全部忘れたい、なんか なんかみちさんの卒コンとかの振りとか僕隊公演の振りとか頭がバンバン、そうなんです、覚えることがもうたくさんすぎて、もう なんか本当にいろいろありすぎて、レッスンもあるけど。なんかしなきゃと思って振り覚えたりしなきゃとか。ブログで休む日だとか
イクフェスとミツさんの卒コンと僕の第4公演、僕の第4公演はまあ慣れてきた方ではあるんですけど、なんか時間が空いちゃって うまくできなくて、昨日もういろいろ本当になんかプライベートでもなんかめっちゃなんか卒業式の後になんかみんなで集まることもできないし、うまくいかないんです。なんかほんとにうまくいかない。やることが多すぎても追いつきれない。だから僕行かない、本当に。ずっとショールームもできてなかったからショールームしなきゃとか、メールも全然遅れてないし、
何すればいいのか分かんない。それも頑張るってキャプテン頑張るって言ったけど、割れるのもなんか怖くて、もう成功したことがない。自分を見失っちゃった。
だよね。食事制限したりするの。ダンスも覚えなきゃ。練習物いっぱいあるし。手が詰まりすぎてリフレッシュする時間なんてないよ。どうしよう。
活動、いつ今活動休止してもさ、来ても今までやったみちさんのレッスンとかも無駄になっちゃうから、今休んでも意味がないんだよね。だから頑張るしかないんだよ。そう、ストレス溜まっちゃうけど、でもなんか体型管理もお仕事だからって言われるからやらなきゃって思うんですけど、昨日のレッスンもうまくいかなかったし、もう無理だ、どうしよう。
今日も続けられないので終わります。今日はごめんなさい皆さん。ショールーム頑張るって言ったんですけど、ちょっとお休みいただきます。13位ひーちゃん、ひらつぐさん、いけきさん、さんぼぬらさばささん、のらくらさん、うしいこさん、としきさん、うみがたりさん、グラファンさん、ストーチレモンちゃん、いっちゃん、さらまださん、やちさん、ありがとうございます。ありがとうございます。